今回はですね、東京民謡、東京音頭でございます。まあ、この東京音頭っていうのは、お祭りとか盆踊りでも聞いたりするね、馴染みがある民謡ですよね。まあ、この盆踊りいいですけどね。女性なんかね、着物を着て、帯を逆に締めてね、逆？舞妓さんのようなカツラをかぶって、カツラ顔を白く塗って踊るわけですよ。どういうこと？タンタカタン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 。小梅太夫だわ、それ。いえ、盆踊り大会に小梅さんいないですから。あとはですね、皆さんご存知、ヤクルトスワローズの応援歌ですよね。僕、巨人ファンですけどね。まあまあ、人それぞれの推しはね、あっていいと思うんですけどね。あとはですね、最近では J リーグの FC 東京の応援歌にもなっております。まあ、僕、千葉のファンですけどね。うるせえなぁ。なんだと水立つようなこと言うのよ。ちっちゃー大梅太夫、もういいわ。それでは、聞いていただきましょう。東京音頭。花の都の花の都の真ん中でやっとなそれよいよいよいやっとなそれよいよいよい以上コンパスでした。ありがとうございました。